ですね、木に勢いが出てきて、こういう風に力強く枝葉が伸び出してきました。残念ながらこちら日本に芽はまだ出てないんですけど、これからですね、もう少し力がついたら、こういう風に出てくるかと思いますし、出ない場合ですね、また上から切り込んで、芽吹きを促すようにやっていきたいと思います。ここもですね、ちょっと前にですね、ここは追い込んでいただいてですね、また吹き出しています。で、黒木のこういう葉っぱなんですけど、このぐじゅぐじゅしたつぶつぶの模様ですね、これ黒木に結構起こる現象なんですけど、こちらですね、ヒゲブトトガリキジラミですね、ヒゲブトトガリキジラミという虫がこういう風に木の葉っぱのですね、汁を吸ってこういう感じに葉っぱを変形させてしまっていますね。で、このキジラミの駆除の仕方なんですけど、結構自分のところ放置しててですね、葉っぱがやられてしまってたんですけど、1週間前ぐらいにこれをかけました。こういうベニカ X ファインスプレーですね、ベニカ X スプレーだとどのタイプでもいいと思うんですけど、こういうものとかよく言われているのがこのスミチオンですね、スミチオンでも駆除の効果が結構あると思っています。あとはこのオルトランですね、オルトラン系もいいですし、これは粉状になるんですけど、粉をですね、こう目分量で巻いて根っこから吸わせて殺虫するということですね。こういう感じでキジラミもですね、駆除しながらまた電気をつけさせていくという感じになります。